はい、どうもおはようございます。オレンジ先生です。よろしくお願いします。毎朝計算85日目ということで、今日の85は 5×17 ですかね。はい、の日でございます。だんだん素因数分解が難しくなってきましたけれども、それでは始めていきましょう。オレンジ先生はどこだ？ね、今回もやっていきます。1、2、3、そこまでということで、今回は右下のイラスト、このマジシャンのイラストの黒いテーブルのコインがなくなったところに隠れていましたということでね、今回ねかなり難しかったんではないかなと思います。黒の服を着ているので、この黒のね背景とすごい同化して見つけづらかったのかなと思いますが、いかがだったでしょうか。それでは始めていきましょう。括弧1番は八王子学園八王子中学校、過去には初芝橋本中学校だったかな、読み方多分それだったと思います。違ったらごめんなさい。過去3番大院中学校からの出題です。はい、というふうにですね、基本的に入試問題から抜粋しております。今回のオレンジ先生タイムは3分22秒でございます。まあ少し早めのタイムかなと思います。これを参考に制限時間は5分にしております。問題を移す時間も含めて5分です。はい、ということで、よければタイムなどご意見などご質問など気軽にコメントください。よろしくお願いします。それでは白い紙とペンを用意してください。始めていきましょう。3、2、1、どうぞ。
はい、そこまでにしたいと思います。まだ解きたいという人は一旦動画を止めて自分の納得いくまで解いてみてください。それでは答え見ていきましょう。ドン。カッコ1が5、カッコ2が15、カッコ3が3分の1でした。いかがだったでしょうか。それでは解説見ていきましょう。まずカッコ1番、久しぶりの単位変換問題ですね。まあ、ミリリットルとか立方センチメートルとかデシリットルの、まあ、単位変換ができますかというような問題です。で、基本的には方針は2つあります。1つは一番小さい単位に揃える。今回だったらミリリットルとか立方センチメートルが一番小さい単位ですね。ミリリットルと立方センチメートルはイコールですからね。これはもう暗記事項です。はい、なので今回で一番小さいのはミリリットルもしくは立方センチメートルです。か、聞かれている単位に揃える。だから今回だったらデシリットルで聞かれているからデシリットルで揃える。どっちでも構いません。やりやすい方でいいと思います。ただ今回の場合だと、もしミリリットルで揃えた場合、最終的におそらく 500ml になると思うので、それを500と答えてしまわないようにね、それを最終的にはデシリットルに変換しないと間違いになってしまうので、ミリリットルで一番小さいので求める場合はそこだけ注意ですね。最後の単位変換ミスで、もしそれが怖いのであれば、もうあらかじめ聞かれている単位で揃える、デシリットルですね。だから今回は僕はデシリットルで揃えました。はい、すると 2.79 たす 0.439 たす 1.771 と、ちょっと計算しづらいですよね。小数第3位まである足し算なのでね。はい、まあとはいえ、まあ暗算でできなくはないレベルなのかなと思いますね。はい、ということで暗算で、まあ、計算しました。5となりました。はい、じゃあ過去には見ていきましょう。まあこれも単位変換問題ですね。今回は珍しく単位変換問題が2問続いております。時速何キロメートル、キロメートル毎時とメートル毎秒の変換問題です。で、本来であればこの単位変換は落ち着いてゆっくり、まあ、ゆっくりというか落ち着いて対処しなきゃいけない問題です。まず1時間で進む距離と1秒で進む距離を比べた場合、当然1秒で進む距離の方が短いよね。だから54を60で割って分にして、60で割って秒にする。でその後、54はまだキロメートルだから、それをメートルに直すために1000倍してあげる。つまりまとめると、54×1000 割る 60×60 っていう計算をしなきゃならない。だけれども中学受験では、わざわざそのような計算は、まあ、してもいいんだけど暗記で攻略してしまいますっていうのを書いています。っていうのはキロメートル毎時とメートル毎秒、この組み合わせの場合のみ使えるパターンです。だからこれ気をつけなきゃいけないのは、例えばキロメートル毎時をセンチメートル毎秒に直しなさいっていう問題だったら使えないので注意です。もう一回言っておきます。キロメートル毎時とメートル毎秒の時のみ使える、暗記事項、それは54を 3.6 で変換する、 3.6 で割ってやるとメートル毎秒になるという暗記事項です。でこれ逆に言うと、メートル毎秒をキロメートル毎時にするときは 3.6 をかけてやればいいわけですね。はい、これどういうときに使えるかっていうと、なかなかねこういう計算問題で出ることは本当に稀ですけれども、速さの問題ですね。速さの問題、旅人算、そして流水算とか、そういう速さに関する問題のときによく出てきますね。電車の問題とか通過算ですね、通過算とかでもよく出てきますね。はい、ということで覚えておいた方がいいかなと思う知識なので、まあ、一応知っといてください。はい、ということで54を 3.6 で割ります。で僕も 3.6 で割るって言っても、もうこれは筆算を書かずに、もう僕は分数で処理しちゃいます。 54×36/10 で、まあ、約分ガーッとして15というふうに計算をしました。カッコ3番いきましょう。カッコ3番はもうただただめんどくさい小数分数混合問題ですね。はい、長ければ長いほど計算する順番をミスりやすいので、僕は絶対に逆トーナメント表を書きます。計算する 順番にこうやってトーナメントを書いていく。で 1.25 とか 0.35、 0.6 に関しては分数に直してあげる。4分の5、20分の7、 0.6 は5分の3っていう風に直してあげる。であとは一個一個もう真面目に計算していくしかないという感じですね。特に変わった工夫はないので、まあ解説するところはないですかね。落ち着いて計算ミスせずに答えを合わせましょう。これぐらいのレベルのね、問題を難なく3分の1と答えられるようになってきたら、特に危なげもなくね、
計算ミスすることもなく3分の1と答えられるようになっていたら結構計算力ついていると思いますので、正解した人は自信をぜひ持って、で間違えた人はしっかり直しをしましょう。どこでミスったのか、どのような点でミスったのか、なぜミスったのか、間違えた原因をちゃんと究明して、それを、まあ、反省するというか次回はやらないように気をつけましょう。はい、ということで3分22秒でした。皆さんはいかがだったでしょうか。よければコメントで教えてください。はい、ということで以上にしたいと思います。勉強になったなという方はぜひグッドボタン、そしてチャンネル登録まだの方はポチッとよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。以上、オレンジ先生でした。バイバイ。チャンネル登録よろしくねー。